こんにちは、アラサー夫婦です。今回は日本高配当株1000万円突破全45銘柄公開というテーマでお伝えしていきます。私たちはこれまでインデックス投資と高配当株投資の二刀流スタイルでずっと運用してきました。高配当株は米国株と日本株両方に投資をしています。ここ最近ついに日本株だけで運用額が1000万円を突破しました。というのも、日経平均は7月に33年ぶりに3万3000円を突破。バフェットが投資したこともあり、日経平均5万円という記事も出てきています。まさに今、日本株が盛り上がっています。そこで今回の動画では、日本高配当株に投資をする理由と、1000万円運用中の日本株全銘柄運用実績をご紹介していきたいと思います。この動画を見れば3年ちょっと運用したリアルな結果がわかります。ここまで全公開している発信者は少ないのでかなり貴重なはずです。ぜひ最後までご覧ください。では早速見ていきましょう。まずはじめに日本高配当株に投資する理由を簡単にご紹介します。今でこそ日本株上がっていますが、2年前まではなんで日本株なんかに投資するのってよくコメントいただきました。米国株でええやんって言われることが多かったんです。まず一つ目は、円での資産、収入源を保有しておきたいからです。現金と日本株を合わせた円の資産と米国株のドルの資産と半々ぐらいにしておきたいと私は考えています。これは為替リスクを考慮してですね。今は円安ですが、どっちに転んでもいいようにしたいと思っています。あとはシンプルに円の資産の方が使いやすいからです。二つ目は、配当の税率が米国株より低いからです。日本株の場合は国内課税 20.315% です。一方、米国株の場合は外国税 10% が加わるので、合計約 27% 税金がかかります。こう見ると、日本株の方が断然お得ですよね。加えて、NISA で非課税になるのは国内課税 20.315% のみです。米国株の 10% には NISA でも税金かかるので要注意です。3つ目は、配当控除で税率を最大 5% に抑えられるからです。確定申告で配当控除をすると税率を抑えられるっていう制度があったんですが、これ実は令和6年度から実質の改悪になります。詳しい制度についてはこちらの動画をご覧ください。配当控除解約のタイミングと新NISA が始まるタイミング、これちょうど重なったのは偶然ですかね。配当控除解約の発表があった時点で、もしかしたら新NISA のプランはあったのかもしれませんね。次に、配当総額は増加傾向であるからです。日本企業の配当総額は年々増えています。2024年3月期企業の配当総額は過去最高の15兆円の予想です。低PBR の改善呼びかけもあり、自社株買いや配当が過去最高水準に上がっています。日本企業の株主還元意識が高まってるんです。次に、国際優良企業があることです。日本企業でも海外でのシェアが高く、競争力の高い企業があります。日本の人口が減少していく一方で、地球全体で見れば人口は増加傾向です。海外でも活躍できれば、今後も業績を上げられる可能性が高いです。最後に、株主優待制度です。これは日本企業独自の制度ですね。そのため、優待制度が今廃止の流れもあるんですね。なので、おまけ程度として捉えています。配当金目的で欲しい銘柄に優待もついてる、ラッキーみたいな感覚ですね。以上、ここまで日本株に投資する理由をご紹介しましたが、とはいえ、今株価上がってるし買いにくいな、いつ買ったらいいか悩むって方多いはずです。そんな方向けに日本株の買い時これ見てという動画を作りました。見るべき指標や実際の確認方法まで実演解説しています。これから投資したい方はぜひご覧ください。概要欄にリンク貼っておきます。ではここからいよいよ運用実績を公開していきます。早速実績のまとめをご紹介します。左側に2022年9月時点の運用実績をまとめています。ちょうど1年前ぐらいですね。この頃の投資額が615万円ほどで、評価額は761万円、含み益145万円でした。
そこから約1年経った現在、投資元本は678万円、これまで受け取ってきた配当金は47万8千円。配当金はほとんど再投資しているので、配当金含めた投資額が726万円。評価額は1061万円まで増えました。含み益は335万円。結果トータルリターンが 49.4% となりました。ということで、かなりこの1年で増えました。含み益に関しては2倍以上に増加しました。3年ぐらい前からコツコツ投資をされていた方は同じぐらいのリターンになっているのではないでしょうか。ではここから評価額の高い順から銘柄ごとの運用実績ご紹介していきます。まず栄えある第1位が東京海上ホールディングスです。ここ 1,2 年保有比率ナンバーワンはずっと東京海上ですね。株式分割して現在株数は207株、評価額は約70万円、損益率はプラス 95% としっかり増えてくれました。ただ最近ですね、火災保険料の価格調整をしたっていうことで一時期ニュースになって株価も下げましたね。まあ、ただその後すぐに回復しました。業績も好調で配当金も12期連続増配を見込んでいます。直近の決算でも100円から121円と 21% も増配しました。大企業でこれだけ大幅増配するのはすごいですよね。海外保険も順調に成長していて、今後の増配も期待できそうです。第2位が三井住友フィナンシャルグループ。85株保有でプラス 83%、 メガバンクの一角で累進配当を掲げている企業で、計画通りしっかり増配してくれています。加えて今後の計画では1兆円を目指すと掲げています。方針通り実現すれば今後の増配も期待大です。三井住友といえば新サービスのオリーブです。もう皆さん使っていますか？オリーブについてはこちらの動画でまとめています。 SBI 証券ユーザーはポイントがたくさん貯まるのでおすすめですよ。第3位は三菱商事です。75株保有プラス 172%、 保有株で一番リターン出してくれました。なんで75株しか持ってないんやと非常に後悔しています。2020年、21年ぐらいに買ってから全然買い増しできませんでした。資源高や円安の恩恵などもあり、業績は好調です。今期は減益予想ですが、累進配当制のもと配当金を増やしていくと、業績に応じて自社株買いもする方針です。五大商社の株価は直近1年でかなり上がってます。三菱商事は 74%、丸紅に至ってはほぼ 100% です。ちなみに私は丸紅だけ持っていませんでした。第4位は全国保証です。住宅ローンの連帯保証をする会社です。100株保有でプラス 9.2% と含み益はそんなにないですね。全国保証は利益率も高く、ストック型のビジネスなので収益が安定しています。営業利益率は 80% 近くあり、営業利益、純利益も右肩上がりです。株主還元意識も高く、2026年には配当金243円にすると計画を発表しています。現在の利回りは 3.5% ぐらいですが、予定通り増配すれば利回り 4.95% です。加えて株主優待制度もあり、1年未満でもクオカード3000円分、1年以上では5000円分もらえます。これ結構嬉しいですよね。クオカードだったらコンビニなどでも気兼ねなく買い物できます。最近私たちはローソンのぜんざいをクオカードで買いました。第5位は KDDI、 100株保有プラス 47%、 EPS 増加と合わせて配当金も22年連続増配予定です。配当成功もまだ 40% と余力がありますね。各社の優待が廃止される中、 KDDI はまだ優待制度あります。人気のカタログギフトです。KDDI はなんとか優待続けてほしいですね。第6位は伊藤忠商事です。77株プラス 77%、 伊藤忠商事も累進配当制作中で配当成功 30% 台とまだまだ余力があります。自社株買いも8年連続実施中で総還元成功 40% が目安です。直近5年の株価で見ると、五大商社の中でも伊藤忠が 183% と一番リターン高いです。
非資源分野に強みがあるので収益が安定しているのが魅力です。第7位は大和ハウス工業、住宅メーカートップの企業です。112株保有、プラス 23%。 配当金を着実に増やし続けており、現在1株130円の下限配当を設けています。下限配当があると比較的安心して投資できますよね。個人的には積水ハウスの方が好きなんですが、一時期3000円を割っていて利回り 4.3% ぐらいあった期間に結構買えましたので、保有比率が高くなっています。第8位は日本電信電話 NTT です。株式が25分割されて保有株数が2425株になっています。プラス 59%。 業績も順調に伸びており、13年連続増配予定です。IR のサイトにはトピックスと比較したリターンも掲載されていて、今後も株主還元していきますっていう自信を感じられますね。ちなみに株式分割された後も優待の条件は変わってないですね。100株が条件で、 D ポイントが2年以上で1500ポイント、5年以上で3000ポイントもらえます。今後変更されるリスクはありますが、まあ、かなりお得なので、とりあえず100株、まあ、1万7000円ぐらいで今買えるので、持っておいてもいいかもしれませんね。第9位は武田薬品工業です。85株保有、プラス 33%。国内製薬会社トップの企業です。直近の決算では営業利益1兆円超えの過去最高額を達成して、まさかの増配を発表しました。これ皆さんびっくりしましたよね。というのも武田薬品工業、これまで40年以上減配することはなかったんですが、2009年からずっと180円の配当金を出し続けていたんですね。それが188円、8円の増配を発表しました。シャイヤー買収により多額の負債をこれまで抱えていましたが、その借金が減ってきたので、事業投資もしつつ、より株主還元していくと、累進的な配当方針と明記されました。多数のパイプラインもあるので、今後の増配にも期待したいです。第10位が沖縄セルラー電話です。124株保有、プラス 31%。KDDI の子会社で沖縄でのシェアトップの通信キャリアです。23期連続増配、素晴らしいです。加えて自己資本比率は 82.6%、配当成功 42% と、今後の増配期待大ですね。KDDI と同じようにカタログギフトももらえます。沖縄ならではの商品もあって結構おすすめです。以上がトップ10銘柄です。こちらが11位から20位です。ここからは気になった銘柄のみご紹介していきます。11位の積水ハウス、116株保有、プラス 33%。 積水ハウスは4つの事業で構成されていて、特にストック型ビジネス、不動産フィーやリフォーム事業、これらで収益が安定しているのが特徴です。国際ビジネスも今伸びていて、特にアメリカで拡大中です。 EPS 配当金も順調に伸びていて、こちらも下限配当110円があります。個人的には利回り 4.3%、4.4% ぐらいで今後も追加投資していきたいと考えています。第14位の三菱 UFJ フィナンシャルグループ、287株保有、プラス 100% になりました。配当金も32円から41円と大幅増配を発表しましたね。株価もついに1000円を突破していて、もっと買っておけばよかった銘柄第1位ですね。第17位、第19位の信越化学工業と東京エレクトロン。どちらも半導体関連銘柄ですね。両社ともに昨年大きく下落した局面があって、そこでしっかり投資できたので、どちらも利益が出ています。またこういったタイミングがあれば買い増していきたい銘柄ですね。こちらが31位から45位です。気になるのは花王ですね。34年連続増配予定なんですが、EPS はここ数年減っており、配当成功も 80% まで上がってきています。日本一の連続増配記録も途絶えるか心配になりますが、長谷部社長は EC 販売に注力して資金効率改善を目指すと、増配は継続すると強調されています。なんとかここから巻き返してほしいですね。第39位のヤマハ発動機、こちらは今年になって新規投資した銘柄です。
実は昔少し保有していたんですが、コロナショックで減配した時に投げ打った銘柄です。二輪車やマリンに強みがあり、海外での売上比率が9割を超えています。景気敏感株で業績に波があったり減配することもありますが、長期的には成長していってます。沖縄の漁港やマリーナで見た船、ほとんど船外機はヤマハのものでした。まだ投資額自体は少ないですが、今後増やしていきたいです。そして保有株の中で唯一のマイナスなのが楽天グループです。-45%、 大幅の含み損を抱えています。ただ19株しか保有していなかったのが救いですね。改めて分散って大事と思いました。今も楽天モバイルでお世話になっているので、引き続き応援していきます。こちらが全体のポートフォリオです。1銘柄の比率が高くなりすぎないよう意識しています。ただその際に比率が高い銘柄を売却することはなく、比率が少なく割安な銘柄を買って全体を調整しています。上位10銘柄で全体の 44.7% を占めています。理想は上位10銘柄で 30% 台、1銘柄 4% 前後です。米国の高配当株 ETF VYM がそれぐらいなので、そこをざっくりイメージとしています。セクター比率はこんな感じで、1位が保険 13.4%、 2位が通信 13.2%、 3位が商社 13%、 その他金融、銀行、リースが 8% ぐらいで、建設、化学と続いています。パッと見割とバランスは良さそうな感じですが、個人的には製薬や食品、エネルギー分野の銘柄増やしていきたいと思ってます。皆さんおすすめの銘柄あればぜひコメントで教えてください。こちら日本株の年間配当金です。予定としては35万4千円ほどです。利回りは 3.6%、 こう聞くと結構低く見えるんですが、取得額、購入金額に対する利回りは 5.16% です。40銘柄以上に分散して 5% あれば十分かなと思っています。今後の方針としては、引き続き日本株への追加投資は予定しています。新NISAでも日本株の購入は検討しています。新NISAまで残り半年、銘柄リストアップして準備していきましょう。また定期的に日本株の運用実績や情報を発信していきますので、チャンネル登録してお見逃しのないように。日本株だけでなく米国株にも投資したいっていう方へ、今ならこちらの特別レポートでは配当王の中でも厳選された3銘柄を無料で教えてもらえます。すでに10万人以上に読まれている人気レポートなので、ぜひゲットしてみてください。メールアドレスを入力するだけなので超簡単に受け取れますよ。ただ銘柄を教えてもらえるだけでなく、日本人が知らないダブル複利や老後に必要な収入の作り方をシミュレーション付きで丁寧に解説してくれています。個別株投資はしないっていう方も、これは知っておきたい内容です。ぜひ概要欄からチェックしてみてください。今回は以上です。最後までご視聴ありがとうございました。ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。